講演を再開いたします。次の講演者は立命館大学食マネジメント学部の鎌谷薫准教授です。鎌谷先生は歴史学、特に日本近世史を専門とされていて、昨年度まで総合地球環境学研究所に在籍し、中塚先生のプロジェクト業務に従事していました。現在は立命館大学食マネジメント学部に所属し、これまでの研究を踏まえて異分野融合による研究を継続しています。本日は近世における淀川水系の水害と地域社会というタイトルでお話をしていただきます。それでは鎌谷先生、よろしくお願いします。皆さんこんにちは。ただいまご紹介いただきました鎌谷薫と申します。今日は近世における淀川水系の水害と地域社会というタイトルでお話をさせていただきたいと思います。先ほどご紹介いただきましたときにお話をいただきましたが、私はこの3月まで総合地球環境学研究所で、中塚先生のプロジェクトの下で、仕事をしていたんですけれども、4月から違うところに、異動になりましたが、私がこれまでこの4年間このプロジェクトで、関わらせていただくことで、これまで私は日本史の研究者なんですけれども、随分日本史以外の人たちと一緒に関わってお仕事をする中で、日本史がどういう形で他の学問と関わることができるのか、そういったことの可能性と限界というもの、それからまたそれを乗り越えていこうとする、そういったことを経験することができました。今日はそういったところの中から5年間の中で研究していたことの、いくつかを取り上げながら皆さんにお話を聞いていただきたいと思っています。それではよろしくお願いいたします。はじめに、今日私が報告をする目的なんですけれども、人と自然の関係っていうのは歴史はすごく長いと思います。でそれはもちろん日々の暮らしの中でも人と自然の関係というものがありますが、時にはそれが非日常の中で災害となって現れてくるという向き合い方もあると思います。そして、人間が自然に対してどういう知識を持っているのか、そういったことなど人と自然との関係というのを考えるときにはいろんな観点やいろんなアプローチがあると思います。で今回は私は古文書、そして、この、プロジェクトでずっと使ってきました古気候復元データを用いながら、この2つを、用いることで、画面が消えました。とりあえず私喋ってますすいません。はい、一体何が見えてくるのか、その古文書だけでは見えてこないこと、それから古気候復元データだけでは見えてこないことっていうのは何なのかな、そしてその2つを、また消えました、合わせることでどういったことが見えてくるのか、何が変わるのかっていうようなことを今日は考えていきたいなというふうに思っています。で、古気候学と歴史学の成果を合わせて異分野融合という、簡単に言葉で言ってしまえばすごく簡単なことに聞こえるんですが、実はやっぱりすごい難しいことで、こうやってここの壇上に立たせていただいてますが、随分5年間私は中塚先生に生意気なことを言い続けてですね、ぶつかり続けてきたと思います。でも、そういった中でですね、古気候学でしかわからないことと歴史学でしかわからないことっていうもので、いろんな新しい課題の発見や研究の進展などもできていったんじゃないのかなというふうに思っています。で今日お話ししていく内容の中で人と自然の関係っていう歴史についてほんの一部しか触れませんけれども、30分という短い時間ですので、でもそこから私たちって何を学んだらいいのかなとか、何をその昔の人たちがやってきたことから考えさせられるのかなってっていうようなことを皆さんと一緒に共有できたらいいなというふうに思っています。はい、で今回は特に後半部分では淀川水系を事例に検討していきたいと考えています。さあそれで、次のところに入っていきますが、人と自然の関係をどう読み解くかというふうに考えた場合には、やはり私は日本史の人間ですので、古文書が残されている時代をやっていますし、古文書を読み解くことで復元できるというふうに思ってやってきました。しかし、古文書だけではなくて手がかりがあればあるほど、たくさんあるほどいいと思っています。でそれはなぜかというと、いろんな手がかりがあれば真実に近づくことができるからです。
でそれからこれまで古文書で分かっていることっていう動かない事実があったとしても、まあ、それをまあさらなる裏付け、そういったものがあればいいなというふうに思って、研究しています。でそこで出会ったのが、まあ、古文書と古気候復元データということになります。で私はあの古気候復元データの可能性っていうのをすごくあの素晴らしいものだなと考えていて、あの自分たちが自分が関わっているから自慢するわけではないんですけれども、やはりあの私がやっている日本史の、あの研究、江戸時代の研究ではやっぱり分かることっていうのは古文書を通して分かることが、まあ、全てになりますが、そこからもう少し何かもうちょっと知りたいっていう時、何かあればなって思っていた、まあ、魔法のなんかふりかけのような感じですかね、そういうような感じで古気候復元データが私の前に現れたような気がします。でそれで、まあ、あの事例として、まあ、まず初めに、ね、ですね、あの淀川水系の話に入る前に、あの一つ事例をお話ししたいと思っています。でこれはですね、あの古文書に記された気候情報っていうのは本当に真実を物語っているのかっていうのを皆さんに感じていただきたいなと思って、去年研究したことの紹介をしたいと思います。で、ここに挙げている事例は年代記という播磨の国の吉野村というところで1698年から1868年まで毎年当番の人が1年間のことを振り返って書く日記があります。でこの年代記ずっと見ているとすごく面白い記述があるんですけれども、中でも一番私が目を引いたのはですね、明和8年の1771年におよそ1000年以来の大日村と書いてあるんですね。つまりだいたい1000年ぶりぐらいにあの日村だっていうことが書いてるんですね。いくつですかっていう話ですよ皆さん1000年生きてるんですかっていう話なんですけれども、こういうことを江戸時代の人が書いているんですね。でも今まで私たちはこういったことが本当に1000年ぐらいぶりの大日村なのかどうかっていうことって古文書で見るしか術がなかったんですね。でそれがですね、古気候データと合わせてみたらどうなるかっていう、ことを去年やってみたんですけれども、この吉野村のところで書かれた年代記の分析、1690年から1868年に書かれている記述で洪水とか干ばつっていうのがどれぐらい文字数が出てくるのかなっていうことと、それから、年輪の酸素同位体比から復元した夏の降水量を比較してみました。そうしますとここに緑で丸をしているところがありますが、1709年と1770年から71年、この時期が、まあ、一番その乾燥している時期だということが分かったんですが、それと同時に見ていただきますとオレンジのラインが年代記に記された干ばつや洪水の記録なんですが、やはり同じ時にすごい言ってるっていうことが分かるんですね。なのでおよそ1000年以来の大日村ってちょっと嘘ついてるんちゃうかって思ったら、ほんまにそうだったっていうことが分かります。1000年ぶりかっていうとどうかは分かりませんけれども、少なくともこの1690年から1800年ぐらいまでの時期の中で見てみるとこうドンと下がっているのが分かると思います。まあ、このようにですね、あの古文書に書かれていることにもう少し本当にそうなのかなっていうことをたどり着ける、そういうことができるようになったっていうのが何よりも研究の進展じゃないかなというふうに思っています。さて、まあ、そういうことを去年やったわけですが、今日お話をしたいのはですね、淀川水系の水害と地域社会というタイトルにしましたので淀川水系のことをお話をしたいのですが、淀川水系というのは、まあ、どういう場所だっていうのが左側にちょっとつらつらとホームページから抜き出したものを載せておりますが、まあ、要は簡単に言いますとですね、あの琵琶湖から始まって淀川に流れるまでのこの一連の水系なんですけれども、今日はその中でもこの部分ですね、ここの部分に注目をしたいと思っています。でここはどこかというと、南郷新井関という場所なんですが、ここには明治38年に南郷新井関という関が設置されます。そして昭和36年になると、まあ、もう一度新しい南郷新井関が出てできて、ここに水量を正確に放流することがこの時点で可能になったと言われています。でなぜここに注目をするかというとですね、実は琵琶湖というのはですね、こんなに大きな水がめなんですけれども、出ていく、川っていうのは瀬田川の1本しかないんですね。
でそう考えますとですね、あんなに大きな湖にすごいたくさん雨が降ってですね、どういうことになるかというと、実はものすごい洪水になるわけなんですね。で江戸時代っていうのは、私たち琵琶湖が毎日洪水に夏なってるなんて、そんなこと想像つかないと思いますが、実はものすごく洪水がありました。でその時に唯一、琵琶湖の水が出ていくっていうのがこの辺りであります。ですのでここに水量を正確に放流することが可能となる堰を作るというのはものすごく意味があることだったんですね。で今日はここの場所についてのお話、ここの場所をどうするかというお話をしていきたいと思うんですが、次のスライドに参ります。江戸時代の淀川水系の水害の原因というのは、先ほども申しましたように、琵琶湖の水というのは瀬田川の一つの出口で出なければいけない。そこで、降水量が増加しますと洪水になります。これを、江戸時代の滋賀県の古文書を読んでると、水込み、水が込むという字を書いてですね、こういった呼び方をします。そしてじゃあここでですね、どうすればいいというふうに書きました。今日はこの過去のその人々からどういうふうに気候変動と向き合ってきたのか学ぶっていうことを、考える、そういう一日ですので、どうしてたのかな、どうすればいいのかなって当時の人が考えてたのかなっていうのをちょっと考えてみたいと思います。でどうすればいいかというと、やっぱり洪水を対策しなければいけないわけですよね。でどうするかというと、江戸時代の人は考えました。瀬田川が1個しかないんだったら、瀬田川をきれいにさらえて、川床が浅くなってくるとどうしても水が流れていかなくなる。ですのでその水を流れていくためにですね、川床をさらえて水はけを良くしたらいいんだということを江戸時代の人は考えました。そこで瀬田川ざらえと呼ばれる、浚渫工事というのが江戸時代を通して5回実施されています。で5回って多いと思いますか、少ないと思いますか。江戸時代260年あるんですけれども、どうですかね、少ないような気もしますけど、多分めっちゃお金かかるんやろうなっていうねことを考えると、なかなかできない。確かにそうなんです。実はですね、なぜ5回かというとですね、本当は地元の人たちっていうのはものすごく何回も瀬田川をさらえてくれっていう運動をしています。すごく長く運動していて、1台の人で済まなくて、親子3代にわたってですね、そういう阻害運動をやった家とかもあるぐらいに、琵琶湖の湖岸の人たちっていうのは、琵琶湖の瀬田川の川をさらえてくれっていうことを言っています。しかしですね、川さらえてみたらどうなるかというとですね、めっちゃ流れていくんです。どうなりますかというと、今度淀川の方の人たちはですね、そんなに一気に流れてきてもうち困りますっていう話なんですね。琵琶湖の水っていうのはずっと流れていっています。ですのであまりにさらえてしまうと、今度は河口側の人が困るということになるんですね。つまりこの瀬田川ざらえというのは、どこかの地域の人たちが水害から守られる一方で、それをやりすぎるとどこかの地域の人たちが困るという、そういうふうなことになるわけなんですね。そういうこともありまして、幕府の方もどうしようかなということでですね、なかなか訴えを出してもこういいよっていうことですぐやってくれるわけではなかったんですね。そういう経緯もありまして、江戸時代には全部で5回だけしかこの瀬田川ざらえというのはされませんでした。でそれがここに書いていますこの5回であります。で、幕府主導ではありますけれども、地元の人たちも一緒に手伝いながらの大々的な土木事業ということになります。ですので、どういったことが、できたのかなっていうことっていうのは研究があるんですけれども、今日は1回目の浚渫工事はこう、2回目はこうという話をしていますと、私 の、 出番はもう終わってしまいますので、内容はそこはさておきまして、要は何をここを見たいかというとですね、この瀬田川ざらえっていうのは結局淀川水系の村々の人たちにとって、果たして水害の対策になったんだろうかどうかっていう実際のところ、それから淀川水系の村々の生産力、農業生産力っていうのはこの瀬田川ざらえをやったことでどういう影響があったのか、この点に絞って、後半見ていきたいと思っています。はい、そこで、次のスライドですけれども、ここに挙げているのは、古文書なんですけれども、この古文書は免定と呼ばれる古文書です。
で、これは1736年に書かれたものなんですが、免状というのは簡単に言ってしまいますと、支配者側から村に宛てて出される毎年の年貢の請求書、税金の請求書ということになります。さあ、じゃあここに何が書いているのかというとですね、たくさんいろんなことが書いているんですが、今日お話ししたいことの内容に絞ってお話をしますと、ここには、今年はどんだけ払いなさいという、まあ、年貢の額が書いてあるんですが、その年貢の額を決定するまでのプロセスが書いてあります。どういうことが書いているかというと、あなたの村はだいたいこの村はこれぐらい生産する村です、でもこの年はこれぐらいの生産の想定されているものが、まあ、水害があったので取れなかったので差し引いときます。で、それはどんな理由だから差し引いときますっていうことを書いているんですね。で、それを簡単に示しているのが、この図になります。こっちの ここですね、ここのここを見てもらうとですね、これめっちゃ大きくなるんです。はいね、はい、あ、笑ってもらって嬉しいです。はい、ここのところですけれども、江戸時代っていうのは村の石高っていう村の総合的な生産力っていうのがあらかじめ県知で決められているんですが、100持ってる村で100取られたら死にます。ですので、年貢っていうのは大体何割かって決められてるんですね。でもしかし年貢をこの100にかけていいかっていうのは毎回検査してくれます。つまり100の生産力を持っている村だけれども、今年は80ぐらいしか生産できてないんちゃうかなっていうようなことを調べます。で、20はなんで生産できてないんかっていうことも調べるわけです。そういうようなことも書いてあるっていうのがこの免状ということになります。さあ、そこでこの免状の中にですね、いろんなことが、まあ、今言ったようなことがここのあたりに書いてあるんですが、私が注目しているのはこの部分です。この残り高というふうに書いている部分です。これは何かというとですね、もともとの基礎的な、まあ、あの石高ですね、村の生産力があって、そこから今年は何かの理由で生産できなかったなっていうものを引いた額、つまり、その年その年の実質の生産力ということになります。私はここに注目をして、これを見ていけばその年その年のその村の、まあ、言ってみれば農業生産力の目安になるというふうに思っています。ですので、これを見ていけばですね、その生産力が多いか少ないかということで何が起こったかっていうこと、災害が起こったのかというようなことも見えてくるわけです。さあ、それで、お話次に行きますけれども、それで研究したのが、まあ、一昨年と、今年に書いた論文で見てみたんですが、なんと琵琶湖の湖岸沿いの村の、残り高を見てみますと、農業生産力にとしての残り高っていうのを見てみると、年輪の酸素同位対比と比べてみるとですね、こんなことが分かりました。降水量の多い年は湖水面が上昇するので、米の収量が減少しているということが分かりました。つまり農業生産力というのは、琵琶湖の湖岸の村については、農業生産力というのは雨が陽山降ったら低くなる、つまり、雨に規定されている、水に規定されているということが分かりました。はい、これ覚えておいてください。次のところに行くときに重要です。さあ、どういうことかというと、もう一度言いますが、琵琶湖の湖岸の村々の、残り高の変動、つまり農業生産力の変動というのを見てみると、琵琶湖の湖岸の村々の農業生産力の増減は降水量の影響を受けていることが分かった。つまり湖岸の村々の農業生産力の増減は水害に左右されると言えると、ということはこのような仮説を立てることも可能ちゃうかということで、やっと世田谷ざらいに戻ってきました。はい、何かというとですね、世田谷ざらいが実施された都市の前後ですねの琵琶湖岸や河川沿いにある村々の農業生産力の変動を見れば、世田谷ざらいが本当に水害対策になったのかっていうのが分かるのではないかということを考えました。つまり世田谷ざらいをすればですね、本当に世田谷ざらいをすることで、ものすごく農業生産力が、水はけが良くなって農業生産力がアップするのであれば、その、
世田谷ざらいがあった都市の前後でですね、世田谷ざらいが行われた都市に一番たくさん残り高が残ってずっと残っていくっていうような予想がつくわけですよね。そこで世田谷ざらい前後の5年間の残り高を琵琶湖のいろんな地域で見てみようと思ってやりました。それが次のスライドになります。今回はですね、この五ヶ村を見ました。この印がついているところの村々になります。この形しているのが琵琶湖ですね。この琵琶湖の湖岸の村々の、地域の、農業生産力のデータを集めて、そのデータを、過去5回あった、世田谷ざらいの、その世田谷ざらいの都市の前後と合わせて見てみようというふうにやりました。でちょっと小さくなってるんですけど、5回のうち最初の1回はちょっとあんまりデータがなかったので4回見てみたんですが、なかなか難しいあれですね。これで見てみるとですね、つまりここが0、真ん中のところが0で、こっちが5年、こっちが世田谷ざらいする前の5年というような、そういう見方になってます。でこうやって見てみるとですね、1732年から1742年間の10年間のとこ、この部分ですね、ここのところが一番なんかどの村でも同じような変動しているんですが、しかし後の方になってくるとバラバラの変動しているということが分かります。でこれはどういうことかなということをいろいろ考えなければいけないんですが、今一つ予想をつけているのは、この1732年から1742年の時はですね、割とその年貢の取り方も安定した取り方をしていた時代というか、そういう時代だったのかなっていうことを思うんですが、これは後で高槻さんにも聞いてみたいなと思っているんですが、年貢をきれいに取っていくためにですね、こうやって残り高もどこの村でも同じような動きをしていたのかななんてことを思います。ただですね、これはどういうことを言いたいかというとですね、右上に書いているものです。つまりどういうことかというと、このゼロっていうところが一番アップして、そのままアップしていかないとですね、農業生産力がアップしたと言えないわけですね。つまりこうやって見てみると、湖岸の村にとっては世田谷ざらいをしたからといって、それだけで農業生産力がアップしたとは言えないということが、この4つのこの図を見てもらったら分かってもらえるのではないかなというふうに思います。しかし、これだけではなんとなく分かりにくいので、この時期のこの1732年から1742年の10年間を見てみましたが、この10年間の中でも世田谷ざらいをやった年と、その次の年と、その次の年っていう、こうグググと変動しているこの3年間に限って、じゃあ何が1回農業生産力減ってまた増えたのかなっていう理由を複数の村で比較してみようかなっていうことをやってみました。それが、これがこのさっきの大きくしたやつですね。でこの部分ですね、この部分にちょっとこう、この2年間、この3年間ですね、ごめんなさい、ここに着目してみて、同じような動きしてるけれども、果たしてみんな同じような理由で農業生産力がアップしたり減ったりしているのかなっていうことを見てみようということをやってみました。さあ、それで、これはですね、本方田村と橋本村という2つの村を見ています。でこの本方田村っていうのは、ちょっと戻りますが、ここのところです。この緑のとこですね。で橋本村というのは、このまさにこの本当ギリギリの世田谷のところです。なのでもうもろに世田谷ざらいの被害とかを受けているような村です。この村の2つの、残り高の内容ですね、それを比較してみようというのが次のところです。つまり、ごめんなさい、残り高というよりも残り高に入らなかった被害の理由の、内容ですね、それを見てみました。でちょっと分かりにくいので次の図から見ていきます。まず本方田村ですが、こうやって見てみるとですね、A から M まで差し引きしている理由、つまり、農業生産に被害があった理由っていうのを A から M までに分けてみましたけれども、あの図を見ていただきますと K っていうのがちょっとボコボコって出てるのが分かりますよね。ここのところですね。でも世田谷ざらいをやった都市がこのオレンジですので、その時ちょっとだけ減っている、つまり世田谷ざらいに効果があっ
何かしらあったのが K ということが分かります。でそこでこの K は何かなと見ると等海水引きというふうに書いています。つまり海水引き、みんな水に浸かっちゃったので、生産物が取れませんっていうやつですね。だからやっぱりちょっとは世田谷ざらいをしたことで水が入った量っていうのが減ってたんだなっていうことが分かります。しかし、まあ、他のところを見てみると A あれ川なりとかいうふうに書いているものあります。 G のところですね。これ G のところもここ見ていただきますと全然変動していません。つまり世田谷ざらいをしたところでもうダメだなっていう荒れ地についてはほとんど効果はなかったっていうことがここから言えるんじゃないかなと思います。で次に橋本村です。橋本村を見てみると少しまた状況が違うんですけれども、やはりA と B がですねずっと同じ高さになっています。でこれ何かなって見てみると A のところは年々よろず A 引き、まあなんていうかもうずっと全部非ダメっていう土地ですね、はい、それから B の方は、それから B のところなんですね。ここが注目なんですが、うどしより川ざらえつぶれ地、立つより A 引きってなってるんです。つまり何かというとこの村の場合は、もう世田谷のもうものすごいこうひっついていく方なので、世田谷ざらえをした時にさらえた砂とか土とかを捨てなあかんとかありますね。そういう場所に取られてしまったのでもうそこは使えませんということで引かれてるんですね。なのでこうやって見てみるとですね、まあ同じように農業生産力がこうアップしたりダウンしたりしてしまっていますけれども、何もそういう災害の被害だけではなくて、まあこれはもう川ざらいした時の砂を引き取らなあかんっていう、そういう意味で生産力が減っているっていうようなこととか、そういうことがまあ分かってくるということになります。まあ、こういうようにして見てみるとですね、農業生産力、まあ、私は先ほどご紹介しました免状を全国調査をしながら地域によってその農業生産力がどう違うのかっていうことを今もずっと研究をして調べています。ですけれどもそれと同時にですね、こういう細かくじゃあなぜその農業生産力に差があるのかっていうこの理由の部分ですね、それをその地域の情報に照らして見てみると、まあどんな状況が起こっていたのかということが分かってくるわけです。でそこでやっぱりこうやって見て考えるのはですね、農業生産力が少ない村イコールあそこは水害があったから大変やったんやなっていうふうに200年後の私たちがそう思っていますが、こうやって見てみるとですね、ここの地域の人たちは全てのことが災害だと思っているわけでもなく、そしてまあこういった砂を引き取るっていうことも村としての当然の義務だと思っているかもしれません。ですのでどこまでが災害でどこまでで災害ではないのかっていうのは今私たちが考えているのと昔の時代の人が考えているのっていうのは違うと思うんですね。なのでこれから私たちもですね、何が災害で、何が違うのかっていうことっていうのはこれからもやっぱ変わっていくかもしれないなっていうようなことを思っています。さあそこでまとめに入っていきたいと思いますが、まあ、人と自然の関係の歴史というのはどういうものなのかなっていうのを、まあ、今日は、古文書と、まあ、古気候データの復元したものを、使いながら何が見えてくるのかっていうのを一旦を見てきました。で淀川水系の村々を見てきましたが、まあ、世田川ざらえっていうのは村の生産にどのような影響あったのかなとか、災害の範囲はどういうことなのかなっていうようなことを見てみました。でこうやって見てみるとですね、気候変動のデータをがあるっていうのは日本史の研究者にとってはすごくありがたいことなんですが、どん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 課題が増えていってやらなければいけない謎がもっと増えてきています。ですので、まあ、プロジェクトは今年で終わってしまいますが、私の研究はこれからも続けていきたいと思っていますし、またいろんな事実が分かったらですね、皆さんにお届けしていきたいなというふうに思っています。駆け足になりましたが、これで私のお話を終わらせていただきます。ありがとうございました。次の講演者は、神戸大学経済経営研究所の高槻康雄准教授です。高槻先生は、東京大学神戸大学で江戸時代の経済金融について研究を続けてこられ、総合地球環境学研究所における、気候適応しプロジェクトでは江戸時代における気候変動と経済の関係について分析を進めておられます。本日は
米切手相場と気候変動の関係、道島米市場を舞台としてというタイトルでお話をしていただきます。それでは高槻先生、よろしくお願いします。皆さんこんにちは。今ご紹介いただきました神戸大学の高槻と申します。今ご紹介いただいたとおり、私は大阪の江戸時代における大阪の米市場の研究をしておりまして、で中塚先生がですね、その研究を目に留めてくださいまして、気候データと大阪の米価のデータを組み合わせて何か面白いことが言えないだろうかと誘われまして、もう2つ返事で面白そうだと飛びついて、今に至るわけです。で今日はその中からですね、分かってきたことっていうのをお話ししたいと思うんですが、まずそもそもですね、大阪米相場と気象変動の関係を考えるっていうのは非常に相性がいいんだっていうことを最初にご説明したいと思います。で相性がいいということを踏まえた上でですね、じゃあどういう関係があるのかということを、近年の研究成果を中心に報告したいと思います。でややちょっと2番の方はですね、専門的なちょっと統計学を使った ややこしい研究もしてるんですけど、今日はちょっと分かりやすい方でも一番大事なんです。それをお話ししたいと思います。まず一番の方からお話ししていきたいと思います。なぜ江戸時代で気候変動と社会の関係を見るのがいいのかということですね。それも大阪でってことなんですけど、まず江戸時代について言いますと、先ほど鎌谷さんの事例でも出てきましたけども、たくさん記述資料とか数量データが残されています。江戸時代の日本はもう文書記録の時代と言っていいと思います。支配階級非支配階級問わずですね、記録が非常に多く残っている時代です。で当然記録っていうのはですね、日記とか手紙とか公文書の他にも商取引上の記録ですね、商人側がつけた帳簿っていうのも非常に豊富です。今ちょっとちらっとお見せしましたけど、これは近江の国蒲生郡鏡村という、今竜王町っていう竜王インターがあるあたりなんですが、そこに居住していたお百姓さんがですね、親子5代にわたって脈々と記録していた相場日記ですね、日々のですね、大阪と大津の米相場、あるいは綿とか油、そういうコモディティ商品の価格とかですね、金と銀の交換レートとか、まれに天候も詳しく書いてる時あるんですが、そういったものが5代続けて残ってて、それがこれが何冊ぐらいのかな、100冊ぐらいあって、これを私はペリペリ引っぺがしてですね、手でエクセルデータに直していって M1 と M2 の2年間が終わっちゃったんですけど、こんなことをやれるぐらいですね、たくさんのデータが残ってるわけですね。なので、これは使わない手はないと。でしかもですね、気候変動データとこれは非常に相互補完性が高いわけですね。で降水量のデータ、先ほど中塚さんご説明いただいた酸素同位体比のデータとか非常に強力な武器なんですけど、一つ悩ましいのは年単位のデータになるんですが、1年のうちずっとじとじとじとっと降り続けたのか、あるいはドカッとある短期間に降り続けたのかっていうので話が全然変わっちゃうんですね。でもそれもですね、金星の場合だったらこういう文書資料から穴埋めすることができるんですね。この時期にまとめて降ったのか、あるいはこの時期はずっと長雨だったのかっていうのを識別ができるようになります。それからですね、ある程度降水量に関しては地域的に、広がりを持って連動してるっていうのは中塚さんがご説明あったんですが、降水量に関してはかなり地域偏差が大きい、地域差が大きいということが言われてます。そういったものもですね、こういう近世紀の豊富に残るデータを使えば、埋められますので、よりリアルな現実に近い気象変動の歴史っていうものを復元することに江戸時代は貢献できるだろうというふうに考えているわけです。これが一つ目です。でもう一つはですね、農業経済であるということです。これは日本人として日本史の授業を習っていれば大体想像がつくかもしれませんが、私最近留学生相手に授業することもあるので、これを何でなのかを説明するのに2回ぐらい授業しないといけないんですが、江戸時代は言ってみれば米の時代ですね。米の年貢制というですね、世界的に見てもかなり特異なタックス、ライス、米でタックスを取るっていう非常に珍しい制度を導入しまして、その結果17世紀にかなりの多くの神殿が開発されまして、もう日本列島そこら中田んぼになるっていう、そういう大開発の時代が生まれます。でその結果ですね、農業生産というのが経済の主体になってきます。当然それ以外の経済っていうのも徐々に近世後半になってくると拡大してくるんですが、圧倒的にやっぱり農業生産が大きい。つまり農業生産がどう変わるかで社会の構造がすごく影響を受けるって、そういう時代で、今とは比較にならないぐらい農業の重要性が大きい。それはもう感覚的にも正しい議論であると思いますし、実際データで見てもそれは言えると思います。これは石高とですね、人口の推移を最近の一番新しい推計値です。石高っ
で見ますとですね、まあ、全国の数字で見ますと、1600年の段階の石高からですね、1721年にかなりの増加が見られたということが分かります。これがまあ先ほど申し上げた大開発の17世紀に対応する時期ですね。でもその後の伸び見ますとですね、さほど伸びてない、まあ、幕末、再幕末に向けてぐっと上がってくるんですが、ここの、まあ、18世紀と言われる地域、あの時代に関してはそれほど伸びがないということですね。で人口についてもほぼ同様の傾向が見えます。あの東日本と西日本で若干人口動態違うんですが、まあ、全国レベルで見るとですね、17世紀にやっぱり爆発的な人口成長があると。でも18世紀に入って人口もむしろ減っていると、全国的に見れば減っているという結果が出てます。西日本の方が増えているんですが、まあ、つまりですね、最初の100年に米がドバドバドバッと作られると、人口もじゃんじゃん伸びる。でもその後18世紀に経済が停滞していくという局面にあったということが分かってきます。でこのことはですね、加賀藩、今全国的なデータで細かいと思う人もいるかもしれないので、加賀藩という一般だけで見た場合でもですね、あの加賀藩で作られた神殿の高をずっと整理していくと、圧倒的大部分の神殿は17世紀にできていると。もうほぼ8割の神殿はあの17世紀にできていて、その後は神殿開発はほとんど行われていないということが加賀藩のデータでも言えるわけです。でさらにですね、閉鎖経済だ、まあ、これも皆さんよく知っていると思うんですが、まあ、閉鎖経済というのは外国との、まあ、商品とか資本の取引が自由に行えない経済体制ですね。で米の輸出、実は1670年代まで行われてました。皆さんあの鎖国とともにですね、あらゆるその貿易がシャットダウンされたって思ってる方も多いんですが、米に関しては1670年代ぐらいまではまあ結構輸出されてましたし、熊本藩もじゃんじゃんあの輸出している例があります。ただですね、その以降は完全に途絶しまして、食料品の輸出入、食料の輸出入っていうのは途絶していきます。これどういうことかというと、どういうことが起こるかというと、農業生産が変動します。例えば米が全然取れなくなりました、じゃあ輸入しましょうっていう話にならないわけです。だからダイレクトに日本国内の経済社会に影響を与えちゃうわけですね。輸出入がないわけです。逆もしかりです。今年米が取れまくっちゃったと、そういう場合どうするか、普通だったら輸出すればいいんですが、それはしないので、あのダイレクトにまあ社会に影響が与えます。なので、まあ、農業生産の変動っていうのは必然ですね。気候にかなり影響を受けますから、しかも人間が制御することができないわけです。まあ、今の農業ですらできないですが、当時においてはもっとできないわけで、人々の生命財産を守る、食べていくためには何らかのですね、対応が必然だっていう、そういう社会が江戸時代だとするならば、まあ、そこで人々がどう対応したかを観察するということは非常にクリアな観察を可能にするんだと。これが3つ目の理由です。まだあります、しつこいですけど。先ほどの表でご覧いただいた通り、18世紀以降は人口が停滞してましたので、これはつまりお米を食べる人口がさほど増えていない、頭打ちだっていうことを示唆しています。で実際ですね、19世紀初頭、まあ、言語で申しますと文化分世紀と言われる時代は、気候が非常に温暖に推移したってことは、これは気候データからも言えてるんですが、文書資料にもたくさん出てきます。この時期は温暖だ。でその結果何が起きるかというと、米がとてもとても取れちゃう。その結果ですね、非常に米余りの時代に突入していくんですね。で人口が増えていればその分販売需要でカバーできるんでしょうけども、19世紀にはもう人口成長止まってます。じゃあ幕府とか大名はどうしたかというと、基本的にこれ以外にあまりやることがありません。酒造奨励、たくさん お酒を作りなさいっていう以外にあまり具体的な策はないんです。まあ、つまり米がどの程度供給されるかっていう、このサプライ、作るって方が価格をもう決定しちゃうんですね。需要じゃないんです。今年はたくさん米ブームが来ましたなんてことはないと。つまり米がたくさん取れた年は余るし、作れなかったら足りないという経済なんです。じゃあその米の供給量を決めてるのは何でしょうねというと、まあ、最大の要因は気候要因だということになるので、気候と社会経済の関係を見るもう一つの理由、第4の理由はまあこれだということですね。で、まあ、そのことを私が今ペラペラと喋るよりも、同時代の、まあ、まさにその米余りの文化分世紀に生きた草間伊助さんというですね、これは大阪の鴻池屋左衛門という巨大両替商の下で、まあ、何十年も大名金融大名にお金を貸すってことをやってた、まあ、大名貸しのスペシャリストと言われる人なんですが、彼の無駄ごと草という資料にですね、こんなことが書いてます。まあ、ここ30年来ですね、日本全国の、まあ、神殿は開け尽くしたんだと、もう何万石というも知れないと。
でこれにより大抵まず諸国豊熟の年打ち続き候ものならば海外に米充満していよいよ米価下落し東西諸国方六ある市民に至るまで困窮戦後と疑いなし米ができまくそういう豊熟の年が続いちゃうともう世の中米まみれになって米価が下がるという、まあ、まさにこの時期を象徴するようなことをここで言ってるわけですね。でまあ問題なのは大名とか侍お米でサラリーを得てそれを現金に変えて食べている人たちにとっては米価が下落するということは給料が下がってしまうということになるので、まあ、非常に苦しい時期を迎えているんだということが書かれていて、まあ、当時の人たちの認識と一致するわけです。つまり米がたくさん取れると米価が直ちに下がるっていうそういう綺麗な関係が出るのは先ほどから申し上げている江戸時代の特徴によるものだということなんですね。で最後大阪で研究することの意義なんですが大阪には世界に誇るべしですね中央市場堂島米市場があったんです。で堂島米市場っていうのは、まあ、今でこそ世界的に知られている非常に有名な市場ですが当時の人たちにもとっても有名で誇らしいものなんですね。なぜ誇らしいかというと諸国相場の元方っていう言葉でよく表現されます。江戸幕府も大阪の米市場を指してこういうふうに言うんですがどういうことかというと諸国の物価の基準を提供する相場なんだってことなんですね。米価じゃないんですね。物価もう全部を決めるっていうそれだけ重要なマーケット、まあ、今でいうと日経平均のような経済全体の体温を示すものなんだっていうことなんですね。で当時の資料にそんなことはたくさん出てくるんですが例えばこれ八木の話っていう資料ですがこの超曖昧相場っていうこれはデリバティブ先物のことです。今日はちょっとここにあんまり立ち入らないですがデリバティブ相場というのは博打のようだという人がいるけどそれは違うんですよと。日本国中の任期の立ってよって立つ相場ゆえ官局の交わらざる時は天地自然の相対にて正しきものゆえ商売相場これはあのデリバティブと反対のお米の相場の目当てにもなることだし諸物価の基本ともなるんだと言っています。まあ、官局の交わらざる時は誰かが不正に相場操縦とかしたりしなければ、まあ、デリバティブにはこういうのはつきものなんですがそういうことがなければ正しい相場ができるよって言ってます。まあ、それぐらい誇らしい重要なものなんだってわけなんですね。それから山形番頭名前は一度ぐらい聞いたことあるぞという方がいらっしゃると思うんですが彼もですね大阪で米仲買人の家として、まあ、活躍した商人であり同時に学者っていう、まあ、珍しい人なんですが彼の、まあ、夢の城という非常に有名な本の中に大阪米相場のことがこう出てきます。天下の地を集め血液を通わし大成するものは大阪の米相場なりと言い切っています。天下の地まあ、情報ですねそれを集めて集約して価格を作るっていうのは大阪の米相場なんだと。で天下の血液これより通じ地の足せざるなくって言ってます。要するに全国の情報をなあの情報をまあ血液に例えまして彼は血液が巡るように全国の情報流れるんですがそれが大阪の米価に集約されるんだとはっきりと言い切っています。で具体的には浅間島原の炎上、まあ、噴火ですね出羽の地震中国津波に至るまでことごとく通じて響き答えざるはなし神ありて継ぐるがごとし水ありて指揮するがごとしと、まあ、ここまで美しく格所高く言い切るわけですね。つまり全国の情報が立ちどころに大阪米価に反映するんだと言ってるわけです。でここが重要なんですね。っていうのは今気候変動と農業生産の関係を考えたいんですけども近世の場合だと先ほど鎌谷さんもデータが得られるっていうのはハッピーなんだけど同時に問題もいっぱいで見えてくるっていうのはまさにおっしゃる通りで見えてくれば来るほど知りたいことも増えてきちゃうんですね。例えばですよ気温があったかければあったかいほど米はたくさん取れるって単純に言っていいんでしょうか。どの地域が高いんでしょうか。1年のうちどこがあったかいんでしょうか。例えば何月の上旬があったかいといいんでしょうかとか知りたいことっていっぱい出てきちゃうんですね。また雨が降れば降るほどなんか米にとってはいいのかなと思う方もいらっしゃるかもしれませんけど長雨による日照不足によって米の発育が阻害されるってパターンもあればずっと雨が降ってなかったのに急に雨が降ってくれて、まあ、まさに寒天に重って言葉がありますけれどもそういう雨なのかで全然意味が違うんです。つまり気候変動と農業生産の関係っていうのは本来非常に複雑で地域差とか時代差かなりあるんです。ただ大阪の中央市場の価格はですよそういうですね地域ごとの個性とかを全部相殺した全国の需給を反映した価格になっているってところがポイントなんですね。つまり大阪の米価っていうのはある意味では個別の地域の米価の情報米の生産情報なんかも切り落としちゃったんですね。
あくまで平均値としての日本全国の需要と供給のバランスを示す価格なんです。そういう意味では限界があるんです。細かい情報も見ることはできないんです。例えば大阪で取引されたお米に有名なのが肥後米とかですね、加賀米っていう言葉、銘柄があります。それは当然加賀藩のお米だし、肥後熊本藩のお米なんですけど、じゃあ大阪でついた肥後米価格は熊本県の 農業生産と連動するんでしょうか。ある程度はしますけど、あくまでも大阪でついた肥後米価格は全国の需給を反映した肥後米価格になるんです。つまり落としてる情報は大きいんですけど、ただ逆に言うとですね、全国の気候変動と米価の関係、米の生産関係を見るときにはこれほどいい存在はないわけです。だから欠点と長所をちゃんとわきまえて、長所の部分を使うと非常に有力な武器になるんだということなんですね。で、まあ、草間の無駄ごと草にまた戻りますけども、彼は結構面白いことをいろいろ言ってくれてまして、まあ、今は非常にこう米が潤沢なんだと。で、水患、まあ、水とか干ばつ、まあ、つまり先ほど鎌渡さんが言ったような水害に悩む地域とか干ばつに悩む地域が大きい国で3つ4つあるぐらいではさほど相場は上がってこないんだなんて言うんですね。これ大阪人らしいんですよ。っていうのは地域の人たちにとってはたまったもんじゃないんですよね。自分の地域が水害に遭ってる、まあ鎌谷さんの例で言うとたまったもんじゃないんですけど、大阪人はまあ3つ4つぐらいそういう地域があっても体制に影響なしって言い切る。これが大阪のまさに私が申し上げた大阪相場の特徴がよく出てると。で、いかほどの凶作にても皆無、もうほとんど米が取れないっていう国が13以上できてこなければ大丈夫だと前々から伝わってるって言ってます。こういう大阪人の感覚はどうなんだっていうふうに思うかもしれませんが、でもそれは当時中央市場なんで、どうしても勢いこういう発言になるんです、まあ、これを批判しようと批判できますが、ここではそういう全国平均値としての大阪米価を象徴するものだとして読んでください。で、寒は湿地に影響あり、雨は寒地に影響ありとか言ってですね、まあ、いろんな異常気象も地域によってはまあまちまちだけど鳴らせばいいよねみたいなことを言ってます。で、万々一、ただですよ、万々一諸国一体の不熟っていう全国規模で帯状で襲われるような不作にあった場合にはそれはまずいので、まあ、油断はしちゃいけないよっていうふうにまあ言っています。なので大阪人としてはピンポイントでどっかで災害が起きてもまあ大丈夫でしょと、ただ面的に帯状で災害が起きると危ないの、危ないから気をつけようねみたいな感覚でいるんだということなんですね。これは非常に面白い感覚です。で、以上のことからも皆さん大阪で見るとメリットがあるってことはお分かりいただけたと思います。じゃあその何が見えてきたのかっていうことを最後の時間にちょっとご報告したいと思います。で、まあ、堂島米市場について詳しくお話しするのが今日の趣旨じゃないのでさらっといきますが、1730年享保15年に江戸幕府が公認をしまして、それ以降明治2年までですね、中央市場として機能したと。で、この問題はなんでこの時期にひょこっと幕府がいきなり認可したかなんですね。実はそれまでもそれ以前にも米相場あるんですけど非合法的に存在してまして、合法になったのはこの時期からなんですが、これなんででしょうっていうと、まあ、よく言われてきたのがですね、享保の米価低落ってやつで、まあ、米将軍としても知られる八代将軍吉宗が米価を上げるために必死で苦労したっていうのは皆さん習ったと思うんですが、まあ、確かにですね、米価は数勢的に下がってるんです。これ享保元年からこう、享保5年からずっと見てきてますけど、まあ、ずっと下がってる傾向にある。でひょこっと上がってますけど、これはまあ西日本大飢饉中外でして、享保17年飢饉という、まあ、数勢的に、まあ、また下がっていくことを見てる取れる通り、享保期っていうのはまあ米価が下がってる時期だったんですね。で、従来これは何でかったら、先ほど言った人口停滞と耕作地の飽和っていうふうに考えられてきました。ただですね、実は享保の前半は高いんです。これ見ててもこことか高いんですね、結構。で、なぜか享保の後半になってぐいっと下がってくるんですよ。で、先ほど言った人口とか国高の飽和って話だったらですよ、この時期からもうずっと下がってるはずなんですよ。なんでここで急にガクッと落ち始めるのかって誰も考えてなかったんです。実は経済史やってた人間はここを全く説明しないで享保期の米価低落って言ってたんですよ。
だけど中塚さんと一緒にお仕事するようになって、いや強蜂期って温暖なんですよっていうふうにデータで見せられたんです。これはあの東アジアの気温なんですが、日本の気温と連動性が高いということが知られてまして、だいたいその堂島米会所が認可された時期っていうのは温暖傾向出てるっていうのが中塚さんのご研究によって明らかで、まあ、これによってですね、なんで強蜂の後半からグイグイって価格が下がって一回飢饉が起きてもまた下がるのかっていうと、もう構造的にあったかい中で米がたくさん取れてるので米価が下がり続ける。そのどん底を打ったこの時に幕府が世界で最初の先物市場を作ったわけですから、だから気候変動が世界で最初の先物市場を生んだと言っても過言じゃないわけですね。でこういうふうに気象データと出会ったことで非常に、まあ、恵まれた出会いもあるんですが、同時に悩ましい問題もあるので、それについてちょっと後半語っていきますが、もうやや時間がないのでさらっといきます。あのまず大阪でついた価格っていうのは米価格と我々呼んでますけど、実は米切手という切手の価格なんですね。で具体的にどういうことかというと、まあ、百姓さんたちが、お百姓さんたちが年貢を集めまして、それをこう大名が集めて大阪に船で持ってくるわけですね。で皆さんご存知蔵屋敷という、まあ、今の中之島あたりにある蔵に運びます。でその蔵屋敷の説明をしようかなと思っていっぱいね絵を持ってきたんですよ。大阪力学さんが持ってる屏風なので、だけどその時間がないので飛ばします。あの詳しい説明はですね、あの絶賛発売中の雪鳥を買ってくださいっていうちょっと本の宣伝をさせてください、ごめんなさい。はい、あの大阪堂島米市場という本を書いてますんで、それで読んでください。でこの辺りが中之島でして、今我々はこの辺にいるわけですが、この中之島に、まあ、諸大名の蔵屋敷が並んでまして、まあ、ここで取引をされてたんですが、まあ、これ最近実は堂島米市の記念碑がリニューアルされたよって話をしようと思ったんですが時間がないので飛ばします。はい、で大阪の蔵屋敷に米が入りまして、そこでお米をこう米仲買人って言われる米商たちに売るんですが、その時に代金を落札オークション入札で売るんですが、代金を払った人に対してお米俵がいきなりドカッと渡されるんじゃなくて、米切手というチケットが発行されたということなんですね。でこのチケットを持ってで蔵屋敷に持っていくとお米がもらえるんですが、この大阪の米仲買人っていうのは別にお米を必要としている人じゃなくて、今でいうと証券会社に近いので、そのお米切手をですね堂島米会所、まあ、米市場でもいいですが、そこに売っちゃうんですね。でここの堂島で、まあ、じゃんじゃん米切手が株式のように取引されている、そんな状況です。でじゃあお米が本当に欲しい人はどうするかというと、米切手を米仲買人さんたちに頼んで発注して米切手を手に入れて、それを蔵屋敷に持っていくと初めてお米が出てきて、それが消費しに行くということなんですね。じゃあ大阪米価って、先ほどから言ってる米価米価ってなんやねんと、草間伊助とか山形番頭が言ってる大阪米価ってなんやねんというと、ここの価格です。ここ堂島米会所でつく価格になるので、お米の値段というよりはどちらかというと米切手の値段になります。なのでこの講演のタイトルで米切手相場って言ってるってことですね。これがあの米切手の、まあ、懸面になります。まあ、これは飛ばします、同じことで。この切手と調和米と、まあ、先ほども出てきましたデリバティブなんですが、それが非常に大事だと言ってます山形番頭は。どういう言い方かというと、対地情報のことですね。情報が大阪に集まるのは何故ぞというふうに、この米切手と調和米というのがあるからなんだと言ってます。で米切手の良さは、切手で買っておけば運送費もかからない、まあ、紙っぴれですからね、懐に入れられますよね。それからネズミとか熱のついえがない、ネズミに食われる心配もないし、熱で変質する必要もないわけですよね。常に米切手持ってれば新しいお米もらえるわけですから、まあ、非常に便利だし、火事の時には懐に入れて走ればいいと、なので自由だと言ってます。だから米切手というもので売買できるから、より多くの人々が米市場に参加します。その結果全国の情報が大阪に集まるんだ、そういう論理なんですね。で後半部分はデリバティブのメリットを話してますが、まあ、デリバティブの話をするとですね、大半の人が寝出すので、もうここではやりません。皆さんに起きていっていただきたいので、デリバティブの話はやめます。でこれがですね、米切手価格と米切手発行高のをプロットしたものなんですね。あの時系列のデータにしたものなんですが、だいたい逆方向の関係があります。つまり米切手がたくさん発行されている年は米価が安い、逆に米切手が発行が少ない時っていうのは米価が高いということで、まあおおむね米切手の発行量と価格の間には関係性があるだろうということが分かってきます。でこれとまあ気象変動データをどうやって組み合わせて考えていきましょうかね、なんてことをまあやってるわけですね。でその前に大阪米価の特徴をちょっと見ていきましょう。これは何かというと、
大阪の米価ってのはこれ低いところでは30文目台から高いところでは250文目台まで、まあ、幅があるわけです。で年代全部無視して江戸時代後半に実現した米価、実際に存在した米価をもう全部デイリーです、日々の先ほどのよろず相場日記をちまちまエクセルで入れた全部のデータをぶち込んでみるとですね、だいたい2つの山があるってことが分かります。一つは60文目ぐらい、もう一つが70文目ぐらい、この2つの山が圧倒的に多くて、あと右側に裾野がすごい広い、そんなような傾向が出てくる。どういうことかというと、基本的に江戸時代の後半の大阪米価っていうのはだいたい60から80で収まるようになってるんですね。でただですよ、上がり始めるとどこまでも止めどなく上がってっちゃうっていう傾向が分かってくるわけです。これで、で下がる方、これに関してはですね、江戸幕府が結構テコ入れをします。米を買えだとか貨幣を改鋳したりして名目上上げたりとかしますので、こちらの方は加減が決まってるんですけど、こちらの方は青天井っていう、まあ、右側に裾野がすごく長い分布になるっていうことなんですね。どういうことが言えるかというと、平常局面と高騰局面がきれいに分かれるっていうことなんですね、大阪の米価は。で、おおむねですよ、先ほどの分布の密度を見ていただいて分かる通り、おおむねこっちです、平常です、まあ、だから草間伊助みたいなのんきな発言が出てくるんですよね。 2,3 カ国がまあ生産的にダメでもまあ大丈夫だよねみたいな、ああいうのんきな発言が出てくるのはこういうことが背景にある。で一方草間がですよ、諸国一体の不熟に関しては気をつけなきゃいけないって言ってる。どういう局面か、先ほどの米価で右側にバーンと跳ねた時期は何かというと、まさに天明天保の飢饉地なんです。これは皆さんよくご存知の近世で三大飢饉って言われるものの2つですね。でつまりどういうことかというと、面的な異常気象ですね。あの天明天保の飢饉はですね、まあ、いわゆる山瀬という、あの冷夏の原因をもたらすあの風が影響していると言われているんですが、これの影響によって広域にわたって米の生産が打撃を受けた場合、大阪の米価は激しく高騰します。激しくです、青天井と言っていいです。一方でですよ、局地的な災害ですね、まあ、草間の表現すると 2,3 カ国ぐらいの、まあ、水害とか干ばつに関してはあまり影響を受けてない、つまり中和できちゃってるっていうことなんです。ほとんど影響を受けてない、まあ、だから草間みたいなのんきな発言が出てくるってわけなんですね。まあ、だから全国平均する相場っていうのはまさにこういうところに現れていて、大阪米価っていうのは見ていくと分かることは、面的な被害は弱いけど局地的な被害に関しては強い、つまり市場経済が気候変動から受ける影響を中和する役割をほとんどの時期は負うことができていたよってことなんですね。でこれは気温での話なんですが、今度干ばつっていう、まあ、湿潤度合いで見てみると、これはあの中塚さんが作っていただいた水素で補正した後の酸素同位体比です。あの樹齢効果を除去した後ですね。でこれ江戸時代だけピックアップしてるんですが、ちょっと面白い時期をいくつか見ていくと、中塚さんとまあ話してて、この1817年から23年の時期っていうのが変動が非常に大きいんですね。でこれ上の方が乾燥なので、この3カ年はなんか乾燥してるっていう風に出てるんですよ、出てるんです、ものすごい。しかもこれ2000年とかそういう軸で見てもこの時期の乾燥度合いはかなり強めに出てて、1000年来乗ったったんですけど、まさにその1000年来の干ばつ期って言ってもいいぐらいの干ばつ期なんですが、大阪米価でですね、その時期ここなんですが、ここなんかしらっちゃけてますよね。でここグレーです。でこのグレーの時期は実はですね、変動幅が大きい年、米価が大きく変動した年はグレーで網掛けしてあるんですが、ここ今懸案の1817年から21年はほとんど出てない、つまり米価はほとんど動いてないっていうことなんですね。だから僕なんかは大阪の米価しかこれまで見てきませんでした。だからこの時期はなんて平穏無事な時代だろうって草間伊助感覚で言いました。ただ中塚さんとか話したり、あるいは鎌谷さんと話したりする中で、いやいやそれはそんなことはないということが分かってきてます。で実はですね、各地であのどういう災害が起きているかっていうのを調べていくと、確かに大干ばつって記述が見えてきています。であの地球研でまさに一緒にやっているですねメンバーから、この時期のデータくれっていうふうに頼んだらですね、皆さんすごく丁寧に干ばつ起きてますよ、干ばつ起きてますよってすごい丁寧に教えてくれました。でそれがその結果、
東北とか関東地域ではかなりですね干ばつの、まあ、事例が出てるし、まあ、遠く離れた宮古島でも干ばつのデータが出てますので、おおむね中塚さんが示したデータと記述資料っていうのは ほぼほぼ一致しているのかなっていう気はするんです。これも同じくですね、たくさんそういう事例は挙げればキリがないわけです。だけど言ってみればまあ局地的なんですね。あの関東全域でそうかっていうとそうでもない、東北全域で言うかっていうとそうでもない、東北地方のここはまあ干ばつに悩んでるけどここはそんな記事は出てこない、つまり局地的であって帯状ではないんですね。まあ、これは大阪が対応しやすいパターンでして、大阪の米価が全く影響を受けてないっていうのはまさにそういうことなんじゃないかと。つまり地点間が異なるような影響が出てる場合にはそれを調整することはできるんじゃないのということなんですが、これはあくまで暫定的でして、あの分析精度を今後も高めていかないといけないと。で最後に、まあ、あの分かったことと今後の課題についてお話します。まあ、あの分かったことは、大阪米価は異常気象時には弱い、面的な異常気象に弱い、非常に爆発的に高騰しちゃうわけですね。でその面的なっていうのはどういうことかというと、1780年代天明の飢饉、天保の飢饉の冷夏とかは非常に弱いんですが、それ以外の局地的災害はたとえどんなに大きい災害が地域で起きてても反応しないっていうことが分かっています。ただ、まあ、今後の課題で言いますと、あの先ほど災害のデータを地球圏のメンバーに教えてって言ったって言いました。あれが実は弱点でして、今ですね阪神大辞典っていう辞典から災害情報を拾うとかいうぐらいしかできてなくて、いつどこでどういう災害が起きてるのかっていう情報はデータベース化されてないんですね。なのでその地域地域見てる人に僕が友達として聞いてるんです。そうすると皆さん友達として、ああこれはねって教えてくれるんですよ。でもそれは非効率的で、本来だから災害のデータベースを構築するってことを歴史化連携してやらないとですね、あのもっともっと分析精度を上げていく上では大きな障害になってきます。それから、まあ、今日お話しなかったんですが、基金においては大名がですね物流統制をして自分とこの米をよそに出さないという、まあトランプさんみたいなことをやる人たちが結構いるんですね。でそういうことをやると当然価格は必要以上に上がるんですね。本来だったら本来動けばそれほど上がらなくて済むのに、こういうことが起きるので跳ね上がってる場合もあるし、先物取引で投機が行われている事例もあるんですね、基金時に。なので青天井だと爆発的に増えてるって言ったのを、まあ、私は大阪米市場が平準化できてない例だって申し上げたんですが、もしかしたらですよ、こういう金銭社会特有のシステムの影響、それから市場経済がもう本質的に内包しているこういう投機性によるものかもしれないので、まあ、その識別ですね、これを今後していくってことをやっていくってことが、まあ、気候変動と社会対応を考える上では重要かなというふうに思ってます。以上です。ありがとうございました。